今日は七夕だね。チカと一緒に星を見に来てるんだ。あなたも一緒に星空を見よう。夏の大三角、わかる？真上のあたりで輝いてるのがベガ。南寄りにあるのがアルタイルで、北寄りにあるのがデネブっていう星なの。小さい頃からチカとよく星を見に来てたな。なんだか懐かしくなっちゃうね。チカは昔から目が離せない子だったんだ。って面倒を起こすとかじゃないよ。元気いっぱいでキラキラしてて、ずっと見ていたくなる感じ。私の方が年上だから、いつも私の後をついてきてね。カナンちゃん、どこ行くの？カナンちゃん、置いていかないでって。すっごく可愛かった。高校生になってもチカの可愛いところはずっと残ってる気がするな。でもいつの間にかしっかりした考えも身につけて、とってもチャーミングなお姉さんになってきたかな。たまにね、いつも私の後をついてきたチカが私の前を歩いているのかなって思うんだ。で、どっちが前とか後ろとか、そんなのは別にいいんだけどね。これからも一緒に歩んでいけたらいいなって思う。もしチカが困った時は私が助けに行くよ。今までもこれからも、それはずっと変わらないな。